またこう前回はこう地方のローカルのマドナーリングとかも出たりとかしたから、うん、地方のプロレスはいいよと、うん、勢いがある。実際に大阪プロレスとか九州プロレスもねどんどんこう盛り上がりが満ちてると思うんですけど、ね、アジアで感じたのは、はい、このプロレスが云々じゃないですね、うん、日本の今後憂いましたね。日本の日本のプロレス界じゃないですね。日本の社会、ほう、かなり過疎化というかやっぱり人口減少とかっていうものが進んでるこう村とか、うん、もちろんプロレスはすごい歓迎してくれて、うん、興行大会そのものも盛り上がるんですけど、うん、やっぱこう代表の畑中さんがね、はい、これ何年前にここやったんだよとか、うん、いう話をするたびにですね、うん、どんどん人口減ってると、ほう、はい、でやっぱ昔の方がお客さんは正直入ってた、うんうんうん、そういう村に関して言うと、うん、で人口減ってって特にこう島なんて、うん、もう5年前と500人とか単位で減ってるんですよ、うん、そうした時にですね五所浦島をふと後にする時にですね、うん、畑中さんがこう朝日を見ながらですね、うん、フェリーが来るフェリー乗れば朝日を見ながら、うん、缶コーヒーを開けて、うん、こうやって滅びてくんだなボソッと言った時にですね、あ、本当にでもいつかこの村はこう過疎化がその村だけじゃないですよ、はいはいはい、日本各地にあるそういう村ってどんどん人口が減少していって、うん、まあ、機能が失われていってしまうっていうのがあるんじゃないかなと思って、うん、これもちょっと本当政治的な話なんですけどまあ政治が悪いってコメント今ありますけど、はい、いや本当に日本が抱える大きな問題だなと思いましたね。で客席もですね、うん、やはり高齢者というか、まあ、ちょっと年配の方が多くて、うん、であと子供はいるんですよね。おう、だけど要は働き世代がいないんですよ。ちょうどいわゆる若手の本当に30代、40代ぐらいの、うん、人が非常に少なくて、まあ、家族がいるから、まあ、子供がいるけど、うん、でもきっとねこの子供たちも大学高校大学ってあったら、ね、出てっちゃうかもしれないし、うん、まあ、本当に少ない30代40代の働き盛りの人たちが結構村を頑張って盛り上げてるというか支えてるような感じがしてたんで、あのアジアンから見る日本の社会の問題地方あの東夏化現象ですよね。どんどん一極集中というか都市集中型になっていく地方自治体の抱える問題、これが浮き彫りになりましたね。はい、まあ、でもそういうところでもプロレスは受け入れられるんでいいジャンルだなとは。そうですね、非常に、うん、本当に娯楽ですからね、娯楽として、ね、あと問題だったのはアジアンプロレスに参戦するレスラーの高齢化あの地方大会なので、はい、田舎という、まあ、田舎と言ってしまえば田舎なんですけど、うん、まあレスラーが来ると、うん、言ったらまあ食え食えと、うん、食え食え飲め飲めと、うん、来るわけですよ、はいはい、ただですね今回アジアに参戦したメンバーはですね、うん、一番若くて32歳ジョー・アキラかな。あ、ジョー君、ね、33、32、そうですね、ジョー君それぐらいですね、はい、で平均が次が僕と山田太郎と30代半ば、はい、はい、それがですね、うん、若手筆頭として食え食えと、はい、永遠に出される飯を食べ続ける。そんなにエビスコ強くないよ、もう30半ばでね食えないよもうっていうところでですね、まあでも上を見れば40代後半から50代の選手が参加してるんで、うん、我々が食うしかないと。そうですね、ということで、まあ、食べまくったアジアツアーでありましたけど、まあ非常に高齢化問題も、そうですね、こちらが抱える高齢化もまあ一つ問題となってるかなと。ね、今プロレス界の本当裏方の高齢化問題、裏方高齢化問題すごいですからね。裏方高齢化問題もありますが、はい、あのインディーレスラー高齢化問題もちょっと感じたアジアン九州ツアーでありました、うん、まあ、その後はですね、うん、ちょうどアメリカツアーがあるんですよね、まあ、このアメリカツアーはあの後ほど VTR にまとめてますのでちょっと見ていただけたらなと思うんですけど、うん、意外とこの前の、はい、放送の時は行ってなかったこう2大都市、うん、プロレスにおける名古屋大阪、うん、はいはいはい、行きまして、ほうほうほう、期間中に、お、なんですかね、その名古屋、東京、名古屋、大阪よりも、うん、まあ、大阪には大阪プロレスっていうもっとあの今ちょっと新しいビジネススタイルを生み出してあるし、まあ、で九州プロレス、うん、でさらにこうドーナリングとかこうそういう地方が元気だよって言ってたんですけど、プロレスも新体制、はい、新体制になったり、で名古屋、大阪も、うん、まあ、ずっとこう長く団体はあるじゃないですか。そうですね、各団体スポルティーは筆頭、はい、にあって、うん、で言って思ったのは、うん、
なんだろうな、ちゃんとそこに新しい新規のファンの人とか長く応援してる人っているんですよ、うんうんうん、すごいちゃんと応援されてる、うん、僕が出た名古屋結構3連戦ぐらいしたりとか、はい、大阪でも3連戦2連戦かな、うん、したりしたんですけど、ちゃんとそこで、うん、そこの団体をずっと応援して、そこの選手をずっと応援してる選手はしっかりいて、うん、意外思ってた以上に、うん、憂いでた以上に、うん、各団体熱量がありました。いいですね。いや、すごく良かった。で、若い選手もすごい台頭してきてるし、うんうん、特に道頓堀プロレスなんか若い選手非常に多くてですね、ハルトキとか、はいはいはい、今ちょっとね悪い子になっちゃいましたけど菊池くんなんかも、はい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 、まあ、リミットブレイク出たりとかしてた、うん、そうですね、でますし、実際道頓堀の会場でも、うん、雰囲気ちょっと人に抜けてるような感じで注目されていいのになと思って、あ、大阪名古屋も意外ちょっと心配していたよりもちゃんと熱量あるなと、うんうんうん、思ったんですけど、うん、逆にでもこれが、うん、東京とかに伝わりづらい世の中になった、なってるのはなんでなんだろうっていうのはちょっと思いました。そうですね、だって僕が十何年前、まあ、ミクシーがあって、うん、Twitter が出始めたぐらいの頃の方が、うん、大阪名古屋のレスラーたちの名って、うん、結構首都圏に届いていったんですね。というか、まあ、あの頃だとタイガースマスクとか、はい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 、まあね、今もいますけど、まあ、高井さんとか、はいはいはい、チームデラがあってとか、名古屋ってそれこそ入江君とか、はい、ね、そう、入江さんが出始めて、アキトさんが出始めて、で、今本君が新人で、はいはい、都心人、ね、ルーキーでとか、はい、そういう時にこう東京で名を上げるっていう感じ、うん、東京に名が響くみたいなのって一つあったと思うんですけど、うん、そうですね、あれでもこの、ね、みんないい選手なのに、うん、この人たちが東京に伝わるのってめっちゃ難しいんじゃないかっていうのは感じましたね。なんですかね、それこそ配信もあるし、そう、配信もあるし、うん、みんなソーシャルメディアもやってるのに伝わりにくいなっていう、でも伝わる必要もないのかなとも思ったり、うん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 、それはやっぱり各々でちゃんとファンをちゃんと持ってるから、そのちゃんとそこで認められることで、うん、東京に全ての価値があるってわけじゃない、昔よりもなんか多様化したというか、うん、昔の方が東京で旗を上げることこそが、そうですね、なんとか、ね、ここで名を上げてっていう、そう、インディーの中でも比較的有名な団体でとか、東京で名を上げるっていうのが一つステータスだったのが、うん、別に今はそうじゃなくて、もう自分のね、こう愛着のあるエリア、愛着のある団体にしっかり名を上げて、うん、しかもそこが別に東京と比較したって変わらないぐらい、もうなんかもっとお客さんを呼んだりとかしてるわけじゃないですか。まして、ビッグマッチやるときはその東京で活躍した選手が来たりもしますね。来たりもする、逆に。だから、なんか、あ、この人たちこんなにすごいのに、こんなに面白いことやってるのに、東京にいる僕には届かないなと思ったけど、別にそれはなんか、東京にこそが成功の、なんか、ステータスみたいに思ってる自分が間違ってて、で、それぞれの土地でちゃんと成功してるんだから、あ、別に届く必要はないのかな、なんてことも、ちょっと感じました。うんうん、名古屋大阪もすごく、まあ、僕が出たのはチームデラとか道頓堀プロレスだったんですけど、うん、しっかりと熱量あるなという感じでしたね。はい、実感的には。でその後、まあ、また、道南リング奥尻島という北海道のですね、うん、まあ、道南、北海道の南側のちょっとある、まあ、ウニがいっぱい取れる島に奥尻島も行きまして、はいはい、ここは無料交流だったんですよ。はあ、だけどまあすごい盛り上がりで、はい、まあ、お祭りの最後エンディングでプロレスやるみたいな、はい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 、はい、結構屋台とかいっぱい出てたりとかして、うんうん、港でやってたんですけど、うん、まあほとんど島の人だったのかな、うん、ほとんど島の人だったとは思いますが、かなり盛り上がって子供も多くて、まだその奥尻島でも人口が減ったりとか、うん、あとウニがあんまりね、やっぱ環境の問題でウニがちょっと減ってるとかもいろいろあるんですけど、盛り上がりはありましたね。手応えというか、あ、これはなんか年1、まあ、2年に1回とかね、カツオさんもやりたいと言ってましたけど、はいはいはい、これやっぱ求められてるなっていう、プロレス初めて見る、多分何年ぶり、10年ぶりとか何年ぶりなんですよね、プロレスが島でやるのは。まあそうですよ、ね、はい、だから相当な盛り上がりがあったんで、こうプロレスファンにな、あの子たちがプロレスファンになれば、うん、また未来は、だってね、みんな見るようになってる可能性もあります、僕知らないけど、はいはい、だってね、スマホ1台あればプロレス見れちゃう、見れますからね、気づいちゃう、あ、あの人たちインディだったんだ、はい、まあ、ね、有名な団体
北海道はもう決まってますからね、どこでやるっていうのは大体ね。あれっつって、新日本プロレスっていうのがあるんだ、あの人たちインディーだったんだって、バレちゃう。バレちゃうかもしれないですけど、まあ、それでもいいよって子供たち、あの結構話したんですよ、子供とか親御さん。ほうほうほう。ネットがあったら見れるから、うん、プロレスがプロレス、すごい子供がもう家帰ってもプロレスごっこしててすごいですとか言って、ネットもね、スマホ、YouTube でもプロレス見れるから、うん、僕らのじゃなくて、メジャーな人たちを見てもいいんだよっつって、はい、伝えておきましたけど、まあ、でもやっぱ北海道は良かったです。はい、いいですね。盛り上がりが、はい、ありました。そして、これは外せないですね。うん、プロレス界の極東、うん、訪問プロレスにも出てまいりました。訪問プロレスも出てきましたね。プロレス界のもうまさにオンラインサロン。そうですね、まさにオンラインサロン。あそこにはもう高井さんとクイさんの悪口を言う人は一人もいない。悪口というか別に悪口言う人はいないですけど、はい、もうなんですかね、オンラインサロンでしたね。もはやクイさんなんてリングで試合するよりマットで試合するのが多い。100試合ぐらいやってるじゃないか。そうですね、オンラインサロンでしたね。はいはい、まあ、なんですかね、でも別にあのみんなが幸せな空間なんですよ。うんうん、そうだね。変な話、みんな幸せな空間だったんで、はいはいはい、極東であり、うん、最先端。そうですね、極東でありながら最先端であり最小規模そうですね、のプロレスを見ることが、垣間見ることができました ね、 ね、今や本当、はい、あの最初を競い合うぐらいですからね。チョコレート広場なのか、おっこんなのかみたいな。どんどん小さくそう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 、よりスモールベースボールならず、スモールプロレスリング、ね、展開しております。はい、はい、ちょっとチャット欄をね、うん、見ながら、年齢といえば文章を書ける若い、あー、で文章書くのは減ったんじゃないですか。やっぱりブログっていう文化が、そうですね、僕らの時代ってブログ記事から始まってるから、そうですね、ガラケーでブログを打ってた世代だから、僕らとかギリギリ、ね、いや長い文章って文章長くなきゃっていう世代だったんですよ、はいはい、長い文章書けなきゃ面白くないんで、はいはいはい、ですけど今は短く収めないとっていうね。そうですね、で、まあ、ノートが出てきたね、ノートがあるけど、うん、どれぐらい、じゃあ今の20代ぐらいのレスラーたちが今後ノートっていうものを、ノートとかいろんな媒体でやっていくかですよね。これをね、要はまあ本当に一昔前はあの活字プロレスっていうのがあったりとかしてる中で、うん、読んでね、それこそあの見る手段がなかったんで、読んで読む試合結果とかその各選手のブログを見に行く。そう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 、ライブドアブログをこう、ブックマークに各選手のライブドアブログ入ってます。アベブロとかライブドア、みんな見に行くんですよ、1回1日。そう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 、ブログはしごして見てたりとかしてました、ね、そういうね、そう、でもタイパがね悪いって言ってしまえば確かにタイプは悪いですね、うん、はい、長い文章読むの大変ですから、ね、そうですね、なんで確かにそれはあるかもしれないですね、うん、今後どうなる、動画収容しても、はい、そうですね、今は動画収容、そう、動画でパッと見れた方が、なんか TikTok だって1分ぐらいですからね、90分とか、今ね、選手自ら編集するから ね、 ね、みんなも動画編集、うん、動画編集したりとかできる力がある方が、うん、あれかもしれないですね、発信力、発信力としては発信力になっていくんですね、はい、そういう意味で文章書くのは逆にオリジナリティあるかもしれないですね、確かにね、個性が目立つかもしれないですね、だからこの選手、若い選手、面白い文章書くなって注目を集める確かに出てくる可能性がある、なかなかね、こんな若い子でこんな文章書ける人いないよって実は注目を浴びる可能性も、空き家っちゃ空き家な気がしますね、空き家な気もします、うん、確かに長い文章書いてる人って、まあ、ベテランとか、そう、あとは、まあ、ディーノさんと田尻さんとか、うん、まあ、竹下とかもノート書く、ね、ある程度こうキャリアと実績のある人が、うん、書いたりしてる感じなんで、うん、若い選手、難しいですよね、難しい気持ち、すごい分かる、ちょっとね、書く、ちょっと昔はちょ、うん、あのミクシーとかライブドアで、うん、多少変なこと書いても、うんうんうん、変なこととか、うん、文句とか、うん、批判とか書いても、そんなに問題にならなかった、うん、チクって言われるぐらいで、今だと、すごいこう、団体からも怒られるし、怒られるし、でも、もうなーだこうだ言われるじゃないですか、うん、だから若い選手はできないと思いますね。昔はね、結構こう辛辣なことをね、言っても、まだね、許されたという、許されはしないけど、ここまでならなかったですよ。そこが逆にフックになって、こいつ面白いじゃん。そうそう、そこまで、うん、そこまでの授業、なんかど、なんかこう、あったんですけど、ちょっと今の若い子たちにそれをね、貸すのはね、かわいそうだなと
YouTube だったら動画とかでバズるを目指すじゃん。動画とか自分動きとかでやった方がいいのかなっていう気もしちゃうからね。ちょっとこうズバッていう要はね、うん、細木和子は今求められないよっていう。そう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 、ズバリ言っちゃいけないんですよね。うん、そうなんだよ、ね。そうそう、ズバリ若い視点でズバッて言っちゃうと、うん、ちょっとね、なかなかその子にとってプラスになるかマイナスになるか結構賭けだったり。これは難しい、ね。でもそういう選手が出てきた方が面白いなとは思うんですけど。ね、本当に鈴木秀樹さんみたいな若い選手が出てくるとね、面白いなとはね、そうそうそう思うんですよね。そうなんですよね。そうなんですよ、ね、あの新谷選手みたいな若手が出てくるからね、そうそういう ね文章でつばっという、そうそう面白いなと思うんです、ね、んですけど、私もかなりね最近 X、うんうん、かなり慎重ですよ。あ、まあ、そうだね。もう告知しか書けない。そうなんだよね。なんか感想とか思ったこと書けない。もうこのお店のラーメンいまいちだったすら書けない。そうだね。いや難しい、ね、どっかからね、なんでそのお店を批判するんですかみたいな言われちゃうと。いやでもね、やっぱね、まだベテランの方がやっぱ使い方うまいかなって、ちょっとまだ思う。まあそうですね。だからこれ安村選手の予想、はい、勝敗予想の V とかは、うん、素晴らしい。あれなんか若手がやってもよかったのに、うん、発想がなかなかないよね。ワクワクしましたもんね。ワクワクしたよね。日にこんな人のこと聞くんだみたいなとか、いろんな団体に出て、この時期にちょうどいろんな団体に出てたから、そういろんな試合会場にいたっていう、あれはフリーランスとしてのやり方としては抜群だったなっていう。いや本当に私もフリーなんでね、そう、浦野さんと藤田さんの試合非常にこう刺激をもらいました、ね、うん、はいはい、ああいうのはやっぱね、なかなかやっぱ若い選手はやれないだろうなって、今ベテラン上手いなっていう、ね、うん、そういうのがね、うん、そういうだからそのなんですかね、今回の浦野さんの、うん、ああいうやり方とかもそうなんですけど、うん、そのすごいこう見つけるのが大変なんですよ、うん、ここだっていう、うん、昔だったらこう結構ちょっとこう何を手出してもそんなに怒られたり遠慮したりしないですけど、うん、こうどうやったらみんなが注目浴びるかつ、うんうん、なんですかね、嫌な気分にならない、そこね、そこそこそこでワクワクする、うん、っていうのをすごいこう間を塗って、うん、やっぱり今回の浦野さんのあれはすごい、まあ、企画って言い方あれですけど、うん、本人が楽しんでるだけだぞとも思うんですけど、思うけどすごいいいとこをついたんですよ、うん、ああいうとこをつかないと、うん、今はすぐにあれだ、浦野さんに、はい、いや浦野さんのあれはすごいこう、うん、お客さんも、うん、そのレスラーたちもこの試合に注目しながらもすごい、うん、なんていうんですかね、楽しめる、ワクワクするというか、そうそう、一緒になって一緒になって楽しめたから、安さんと一緒になって楽しいと思う、うん、でもああいうことをね、うん、トライするっていうのはね、すごいこうね、ここをつかないといけないですよね。本当まあまあ、手前味噌になりますけど、ニコプロダッシュとはものと思って、サトリカの番組やってるんですけど、はい、やっぱり、お客さんっていうか、視聴者を巻き込んで、うん、それを結果的に興行につなげる、番組のファンになってもらって、そこからどんどん興行まで見たくなるってところに持っていくっていうのは、まあ、本来ニコプロが一番やりたいこと、うん、それはもう佐藤光が一応成功例でありますけど、これ番組を増やしていきたい、あ、やっぱそれを見てプロレス界を盛り上げていきたいっていうのがやっぱニコプロの、うん、もっともっとで、こんなニコプロも今 YouTube で放送してます、そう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 、でもやっぱああいうのはそうですね、いいなって思いますね、良かったですね、うん、久々になんか Xの、うん、なんか結構たまに生まれるじゃないですか、そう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 、コロナ禍中とかも、うんうんうん、このなんですか、運動というか、うんうん、この運動いいな、うん、ムーブメントですね、うん、このムーブメントいいなみたいなのが、うん、起こりじゃないですか、たまにそうなんかツイキャスのムーブメントとかいろいろあったりとか、うん、なんかこういいムーブメントでしたよね、うん、そういうのを見つけるような選手がどんどん増えてくることをまあ、願いながら願いつつ、この番組でもそういう風になっていきたいと思います、ね、私もそういう一員になりたいなと、うん、インディーをね、盛り上げる意味でですね、はい、なりたいなと思います、うんうん、まあ、そんなコーナーも30分喋ってしまいました、はい、というわけで、うん、まあ、この数ヶ月間も私いろんな各地行きましたよというお話でした、うんうん、今月もまたこの後、台湾も私ありますんで、ほうほう、はい、いろいろまたインスタとか X で発信していきたいなと思います、うんうん、
まあ、で、僕もこうちょっとこの前ラジオトークでも喋ったんですけど、ね、うん、自主考慮みたいなのをね、やりたいなとは思うんですよね。やってみたくて挑戦したいんですよ。まあ、やっぱフリーになった、はい、要するに自分の団体所属選手だったらプロデュース考慮、そうですね、プロデュース考慮とかいろいろあると思うんですけど、フリーとなると、自主考慮、自主考慮、ね、なんか考慮なんですけど、うん、なんかちょっとやってみたいのは、うん、TV ショーなんですよね。ほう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 。 TV ショーって、まあ、大げさに言ったら TV ショーなんですけど、うんうん、そのさっきの GCW のオープニングもそうでしたけど、うん、明らかにこう蓋が、要はテレビの前説に近いってね、さすがに、はいはい、テレビの前説っぽいんですよ、うん、はい、じゃあ CM 明けまで10秒前、うん、拍手みたいな感じから、うんうん、GCW の蓋って開くん、うん、あの映像って切り替わるんで、パッとそれで切り替わるような、ああいうあくまで、まあ、もちろん会場の人も参加してる楽しさ、はいはい、はい、なんですかね、スタジオ観覧じゃないですけど、ね、日本だと基本的にはその興行を中継、中継してるって、中継してるって感じ、ね、はい、中継してるって感じなんですけど、うんうん、で向こうのそういうオープニングの雰囲気、うんうん、別にあの人たちが置いてきぼりじゃなくて、あくまでこう放送に参加してるっていう感じのこう楽しさ、興奮、だからなんていうの、日本って分かりやすく言うと、例えば M1 とかとか、うん、あれもそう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 、ね、あれもお客さんがわーっと盛り上がって、みんなでわーっと笑うから、はい、すごい盛り上がってるようになってるっていうのもあるんで、うん、そういう GCW の、 あのオープニングの感じとか、うんうんうん、あと、まあ、さっきあの試合見てもらったように1カメ2カメで、うん、インディーでもやる、うん、スイッチングしてある程度見せるっていう部分も入れて、うん、そのニコプロがね、はい、ようやく回復してきたという、ニコニコがね、はい、ニコニコ動画が、はい、ニコニコ動画がなんとかあの今月末ぐらいからは戻ると、戻るということで、ニコプロもまあ後の、まあ、そのうち戻るだろうと、はいはいはい、ニコプロ の、うん、あのシステムに、うん、ということで、なんか、うん、ちょっと最終的にはニコプロで、うん、できる、うん、ニコプロで配信することによってすごく配信で見たら面白い、はいはい、配信で見たら面白いっていうのはちょっと語弊があるんですけど、もちろん会場で見ても面白いんですけど、まあ、一つの例としてはコロナ禍にそう、の観客、無観客試合として非常にカメラを意識したプロレスを、ね、やったんですよね。そうなんですよ、うん、だからコロナ禍のツイキャスとか配信って結構、まあもちろん物足りなさってあったし、うん、選手としても完成がなかった、完成なかったりとかもあったけど、うんうん、意外とこういい機会だったんですけど、こうカメラに向かってコメントがしたりとか、うん、カメラに向かってカメラに収まって、このここが全てじゃないですか。そうそうそう、映像に映ってるところが全てだから、普段撮れない画角で撮ったりとか、ね、画角とか、あと実際ここの見えてない部分って全然あのいっぱい実は選手が見てるとか、そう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 、あったあったあった、いっぱい選手見てるな、裏でみたいなのもあったりもしたり、うん、要は視覚も生まれるし、うん、でも視聴者からすると全てがここじゃないですか、うん、っていう部分ですごいこう、うん、いいこともあったんですけど、うん、まあ、良くも悪くもこうコロナの規制がなくなったことで日本でまたグッとハウスショーに戻って、ね、うん、それはいいこと、別に悪いことじゃないんですよ、日本の文化だからね、はい、うん、だけどそのなんか実はあのコロナ禍のツイキャスで、ね、僕らがスマホでやったりとかしたりとかした無観客試合で、実はいいヒントも実はあったんじゃないかなと、そう、ね、今思うと、うん、はい、視聴者は楽しかったんじゃないかな、あの本当にあの TV ショーって聞くとすごい大きな、うん、ド派手なビッグマッチ、そう、ダメダメみたいなことを言うかもしれないですけど、うんうん、実はあれって結構ね TV ショーだったのかな、思ってて、それに近い、だからそのカメラの先にいる人たちを意識した、うん、どうしても日本だと多分まだ、例えば僕がこういうのやるってなったとして、うん、小さい箱でも会場にいる人と配信を、うん、まあ、無料なのか、うん、ペーパービューでやる、ね、あのチケット、うん、配信チケットやってやるのかでも、うん、どうしてもまだね、絶対ハウス、要は客席で見る客、お客さんの方が数は多いと思うんですよ、うんうん、だ多分ですよ、うん、多分ですけど初めてやるなら、うん、だけどちゃんとこの映像に向けたこうプロトタイプというか、うんうん、試作品みたいなのも一回作ってみて、はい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 、はい、試作品みたいな、うん、その興行をやってみて、うんうん、お客さん、あの視聴者どう見えましたかっていうのを、うん、知りたいっていうのはありますね、まあ、実験というか、それこそニコニコアンケート機能もあるし、そうアンケートもあるし、コメントもね、はい、あの今の YouTube も当然コメント書けるんだけど、はい、まあまあ、 あのニコニコの文化というかね、アンケートの方がまあポチってやるだけだし、うんうん、なんでちょっとねそれをあの、まあ、日付とか別に会場とか別に抑えたわけでもないんですけど、うん、ちょっと頭の中にあるんで、うん、
なんか実現したらいいなということを一応口に出しただけです。そうですね、はい、まあそれこそあのニコニコの機能が戻ってきてニコニコでまたこういう番組ができるようになればそれこそまたアンケートを使ったりしてどういうふうにやったり、うん、模索したりとか、あのね、それこそマッチメイクをしてどういうカードを組みたいかとか、うん、そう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 、うん、できると思います。そうやって連動型の番組というか、はい、一つ の, そのプロトタイプを作るまでの道のりをみんなで一緒になってね、一緒になってやっていきたい、はい、やっていければ面白いかなと、はい、みんな共犯者なんで。そうですね、はい、なんかこうやれる、だから僕のさっき の, あの GCW の話じゃないですけど、うん、王子とか新木場でやるんであれば、うん、カメラを一回、うん、あっち側に置いてみたいなっていうのが、ほうほう、反対側、普段とは逆ですね、はい、選手のアピールとか、うん、そのコール、うん、選手がコール受ける時のアピールが、うん、あのカメラ側になるっていうのを一回、うん、その、じゃあそれは必要なのかって言われるとちょっと分かんないですけど、うんうん、それをやった時に配信で見た時どれぐらいちゃんと配信、あの現状はさっきね支えてるんで中継じゃないですか、はいはいはい、スポーツ中継、スポーツ中継よりそっちの方が配信で見てると見やすいねっていう差はあるのかなっていう、うんうんうん、結構なんか単純に知りたいっていう欲求。そうですね、変な話お客さんが入るようになってからやってないですよね、逆に結構ね、うん、なくなったかなと思うんで、うん、そういうことが、うん、だからちょっとあっち側に画面を見て、じゃあカメラに向かって選手がアピールをするとか、うん、そのコール受けて ポーズを取るとか、うんうんうん、したりで マイクだったりとかをしたときにカメラに向かってしゃべる、うんうん、お客さんは多分、まあ、新規場とかお客さんだったら そっちにお客さんいない状態になると思うんですよ、うん、ゼロになると思うんですよ。普通だったら一番お客さんいるところに向かって、まあ、いわゆる正面側、はい、正面側に向かってマイクアピールしたりとかなんかしたりとかすると思うんですけど、うん、じゃあカメラがその距離感であったときに、うん、どういうふうに視聴者には見えるのかな、うん、で実際あと会場にいたお客さんは、うん、どれくらいああつまんないなって思うかな。うん、そうね。いや別にっていう可能性もあるし、うん、やっぱ嫌だなって、あの最近だったらね、ほら、はい、写真を撮るのがメインのお客さんも多いんで、はい、そうすると背中ばっかりで写真、いい写真が撮れないっていう可能性も十分あるしね、はいはい、まあ、試合中はね別に4方向別に僕らは意識そんなせずに普通にやってるんで、実際のこうポーズを取ったりとか、うんうん、まあ、マイクをしたりとコールを受けるっていう部分では多分カメラ側にがメインになると思うんですよ、うんうん、でも僕アメリカで試合しててそのカメラっていうのがお客さんと結構反対のうちになったりとかすることを経験してから日本帰ってきて思うんですけど、うん、コールを一番のカメラ側に、例えばショーターでコールされてカメラ側にやるじゃないですか、うんうんうん、でコールされた後に自然と反対の人とかに向かって目線とかポーズしたりするようになりました。それはアメリカでの経験で、はいはいはい、カメラ側プラス会場のお客さんっていうのがあるから、はい、なんかそこはね、あの経験したことでやっぱやるようになったんですよ、まあ、僕は別に大げさなポーズとかしないから、うん、あれですけど、カメラ見た後にカメラでしっかりコール受けた後にパッとこっち側とか、うん、こっち側とかをお客さん見て、うん、なんかちょっと視線を散らしたりとかはするようになったんで、意外とレスラーでもそうやって、うん、要はお客さんが全くいないカメラ側を作ることによって、うん、それで試合をしてさらにお客さんも意識、両方意識しないといけないです本当は、うんうん、常に本当はね、常に両方を意識しながらやらないといけないんで、うん、極論を作るっていう、はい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 、日本だと、まあ、一番ベーシックなのは入場してきてリング入ってきて正面側に何かポーズを決めて、はい、まあ、自分のコーナーを作るっていうのが一番ベーシックだよね、はい、けどなんかそういう部分でレスラーのスキルっていうのも実は広がるのかなっていう気もするし、でも実際だってじゃあ例えば王子だとして、うん、まあ、お客さんが今1個カットしてるんで、うんうん、こっちがいなくなって、まあ、7、80人だとして、でも配信をじゃあ3、40人がリアタイで見てたら、うん、実際こっちには3、40人いるわけじゃないですか、はい、ああそうかそうか、うん、って思うと決してないがしろにしちゃいけないんじゃないかなというのとかもあって、ね、あと王子でちょっと今僕がざっくりこう企画案をみんなにプレゼンしてるんですけど、うん、まあちょっとそっち側にカメラを置くっていうことと、うん、王子だとカメラの距離がかなり近くなるんで、そう、ね、まあ、固定じゃなくてハンディでもいいかなっていうのをちょっと考えてます、うんうん、だから結構リングに寄れるんじゃないかっていう、寄れますね、だいぶ寄れると思います、はい、もちろん気をつけなきゃいけない、でも寄ったりこう、うんうん、左右に動いたり選手を追っかけたりしても、うんうん、これあのお客さん誰も文句言わないと、そうですね、いわゆるカメラマンが邪魔になって見えないっていうのがまずなくなるじゃないですか、うんうん、なくなるし結構臨場感のある映像も、うん、あの固定カメラで
中継するよりも、うん、ちょっとハンディで寄ったりそうですねもできるから、うん、意外と見える絵が変わって面白いんじゃないかなっていうのもあってあとコロナ禍中東京都市とかもやったりとか、うんまあ、そのツイキャスでやってる時とか入場曲流せなかったりするんですけど、はいはいはい、そういうの今でもまあチョコプロもそうですけど、うん、スタスタスタって入ってってカメラに向かって一言みたいなのができるんじゃないかな、うん、なるほどなるほど、まあ、僕ちょっとおうちで想定してるんですけど、うんうんうん、おうちだったら入場曲流れて入場して、はい、カメラに向かって選手の一言言うっていう、うん、完全にもうテレビ仕様ですよ、はいはいはい、お客さんはちょっとあれですけど、うん、背中です。でも地声でと、うん、拾えるじゃないですか。そうね。カメラ王子の広さ、ね。王子だったらしかもなんならカメラもこうやってね、うん、リングサイドにこうやって寄って、うん、選手もリングにこうやって寄っていけば、うん、めちゃくちゃちゃんと普通のインタビューぐらいの距離で取れるんで、うんうん、選手のコメントをちょっと試合前各選手のコメントを取れるっていうのとかもやってみたりとか、うん、あとそれこそ協賛とか。はいはいはい、協賛とかも、うん、そのカメラがあるからこっち側につければいいっていう発想も出るじゃないですか。ああ、なるほどね、はい、はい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 、ステージ側じゃなくて、うんうん、王子のあっち側で裏ってこう音響ブースとかいろいろあったりとか、はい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 、あそこにデカデカとやっても誰の邪魔にもならないし、いわゆる横断幕をかけるようなところに協賛、はい、スポンサーのロゴがあるみたいな、はい、でもずっと映ってるみたいな、うんうん、ああ、なるほどなるほどとかも、はいできるかなっていうのもちょっと思ったり、コーナーとかもコーナーに協賛貼ったりとかもできますけど、うん、あれもあっち側だけつければいいんじゃないかな、はいはいはい、あっち側だけつけるっていうのもできるしなっていうので、うん、で僕はもしやるんであれば配信やって、うん、ちょっと費用かかるんですけど、うん、まあさすがに前もちょっと話しましたけど、うん、こうリアタイの切り抜きを、はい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 、まあ、DDT とか、まあ、まあメジャー団体もほぼやってますけど、はいはいはい、ちょっとインディーの小さい企業の自主工業ですけど、うん、リアタイ切り抜きができる工業、うん、リアタイで切り抜きをちゃんとやって、うん、その映像として残る工業っていうのをやってみたいなっていうのはちょっとありますね、はいはい、あとお客さんの動画の撮影も基本的にそのペーパービューみたいな形で配信チケット売ったとしても、うん、動画撮影をもう規制はしない、はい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 、まあ、いい言い方で言うと常識の範囲内でって言いたいです、ね、うん、あんまりフル弱で上げなきゃ、ね、うん、まあ常識でフル弱で上げるのも別にあんまり、まあそういう人も現れちゃうからあれなんですけど、うん、フル弱で上げるのってめんどくさいじゃないですか。めんどくさい。僕も YouTube やってるから分かるんですけど、ツイッターにはまず無理じゃん。ああ、ないし、そうで YouTube に上げるのも何分もかかるじゃないですか、うんうん、そんなの手間だよっていう、うん、のがあって、うん、はい、のがあるんで、うん、なんか言わなくてもやらねえだろうとか、そうですね。まあ思っちゃうんですけど、まあまあ常識の範囲内で、はいはいはい、常識の範囲内で、うん、だって入場とかを上げたらバンされるのそっちですからね。そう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 、曲で、ね、曲権利があるから、うん、バンされるのそっちなんで、うん、そんなリスク取らないとは思うんですけど、まあまあもちろんそうやってね、法の目を抜く人って出てきちゃうので、はいはい、それはいろいろ言わなきゃいけないのかなとも思いながら動画を着せで、その方が僕なるべく若い選手をたくさん使いたくて、ほうほうほう、その方が映像でこの選手、うん、まあ、さっきも言いましたけど、うん、文章とかで、こうちょっと尖るのが難しい時代じゃないですか、うん、若い選手ちょっと言ったら怒られちゃうかもっていう、ね、のもあるから、映像でちゃんとその脳どんどんいい動きがあったり面白いシーンがあったら3分でも4分でも動画撮って上げてもいいよ っ, つって、うん、それこそ本当にワンセンテンス、あのインパクト1個、そう、インパクト1個残るようなことをやったら、うんうん、その選手がそうやって拡散されて広がるんであれば、うん、もちろん配信チケットって売ってるから、うん、ま、でもそれはやっぱフルで見れる人の特権だし、はいはい、なぜなら配信チケットにはカメラこっちだから、はいはい、それこの画角ではこっちしか見れない、うんうんうん、お客さんが撮る画角なんてね、それぞれ。そうかそうか、なるほど。だから、ちゃんと、付加価値がそれだけある。そのために、ちゃんとチケット料金があるために、こっちには客を入れない。はいはい。だけど、こっちに向かってアピールとか、うん、それってやっぱその配信チケット代分のがあると思うんで。うん、だから、あれだよね、変な話だけど、これは配信する側の話だけど、はい、例えば、チケットがプロレスのチケット、まあ、応じてやるとして、はい、5000円ぐらい。そうですね。5000円ぐらい。5000円ぐらいとしたら、配信って多分2000円ぐらい。それぐらいになりますよね。でも、この興行だったら、変な話だけど、チケットと同じ金額取っても、
付加価値的にはまあちょっと実験して、まあ、最初は安くしますよ、めちゃくちゃそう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 めちゃくちゃ安くしますよ、うん、実験行為、うん、そうそう、あの将来的な将来的には多少、まあ、もちろん多分お家じゃなくて規模がでかくなる新宿フェイスとかね、そういうことね、なってでも新宿フェイスでもカメラの奥位置ちょっと変えてみたいな、うん、もう、うん、本当将来はねやりたいなとか思っちゃうんですよ、フェイスだったら本当はいつもだったらカウンターがありますあります、カウンターの後ろにね、うん、カウンターステージ側にね、ステージ側か、僕は左側だと思ったんです、ほうん、左のカウンター側、うん、はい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 、あそこビモニターも映るし、ビジョンも映せる、そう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 、フェイスはね、はい、左右にも、ね、モニターがあるんで、なるほどなるほど、あれでも左っていうのはこうダメダメとかそうですよね、うんうん、そうそう、左から入場してるんですよ、そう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 、っていうので、うん、でだから花道をダメダメ両国みたいに、うん、左側のこっちから見たらこっちの入場口しか使わない、はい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 、はい、こっちははけ口にしちゃう、うんうんうん、っていうのも新宿フェイス実はできるんじゃないか、ああ確かに確かに、で別にねカウンター席のお客さんしかいないからここに、うんうんうん、別にその後ろから撮っててもさ、はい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 、になんならカウンター席の前のとこに固定カメラ1個立ててもいいと思います、はいはい、あそこ邪魔にならないですよね、うん、そうカウンター席より低ければ低、うん、まあ、ちょっと出るぐらいです、そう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 、であそこを椅子席をまあね十何個並ぶのを10個とかにして、はいはいはい、55にして真ん中正方形の配信ブース作っちゃう、うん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 、そしたらあの意外と見え方がちょっと新宿フェイスなのにちょっと違う見え方だいぶ違うと思うよ、でなんならいざとなったら、うん、チケット売れてないと思ったらお客さんを全員そのカメラに映るところだけに集結させます、確かに確かに確かに、あっちとかこっちとか 全然なのに全部あそこに集結させれば、はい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 、っていうあの WWAW 方式を撮るっていう、いや日本ではやってないかも、でも入ってるように見えますか、確かにね、はい、でも配信が売れればそれでいいです、そう確かに確かに、なんていうことも考えたいと、うん、はい、ちょっと一つの新たなね、はい、そのビジネスモデルになるかどうかまだやってみないと分かんないけど、はい、一つのテストケースを作ってみたいなっていう、うんうん、確かに確かに、ちょっと日本もそうやってさっき話したみたいに東京は東京、大阪は大阪、名古屋は名古屋、ね、九州は九州で、うん、それぞれちゃんとファンがついて、それぞれがビジネスを成立させてる、アメリカほどね、うん、あの物理的な距離はないですけど、うんうん、なんかちょっと距離ができちゃってる、それぞれの、そうね、だからこそ、うん、ちょっと配信で、うん、ちょっとテレビ番組、うん、テレビっていうかニコプロ番組ですよ、はいはいはい、ニコプロプロレス番組を作る、興行、まあ、もちろん興行はお客さんチケット買って興行見れますよ、ただこれはニコプロの収録ですよみたいな、スタジオ観覧、スタジオ観覧、極論スタジオ観覧なんですっていうのをやった時の、うん、本当に、うん、プロトタイプを一回実験でそうですねやってみたいと思うんで、うん、その時は皆さん力を貸してください、はい、ぜひぜひ本当ね、視聴者の皆さん力を貸して、はい、そう思いますね、はい、逆にねこういうことやってるからじゃあみんな配信で見ようみたいな、じゃあそこでね、いやそれでもいいですよ、うん、もう僕も極論もうみんな配信で見た時関係者だけで素晴らしい、お会場だけでもう配信チケットだけめちゃくちゃ売れて、うん、会場はまあいいやみたいな、はい、感じのやつなんで、はい、ちょっとまあやれるかどうかわかんないですけど、まあね、でも結構いろんな人に声か、ちょこちょ こう応じて交流をやってる系の団体とか人とかに雑談レベルでは声かけたりしてるんですよね、うんうん、はいはい、そうですね、あと今コメントありますけど YMG を応援したいみたいな、ね、あそこの正面に ね、はい、映ってる感じとか、はい、YMG も基本的には今川崎 の、はい、ポストダークチャットで、はい、まあ、配信を比較的会場もやるけど、まあ、配信で売っていくっていうのが一つのモデルケースであれ作ってますし、はい、まあ、チョコプロなんかも配信、ね、完全配信向け、でもあそこはやっぱ配信に向けてやってるけど、やっぱ会場に行くっていう付加価値ってすごい高いじゃないですか、うん、そうね、プロレスってやっぱそうだと思うんですよ、うんうん、そのもちろんそのテレビに向けてやられてても、うん、やっぱ会場で見るって違う、ライブで、ね、やっぱ見る、だからカメラ、あの会場で見る人ってここでしか、ここしかないじゃないですか、うんうん、ここと、まあ、視覚と嗅覚、はいはい、聴覚じゃないですか、うん、でも会場って匂いとか、そうそうそう、振動、うん、肌で、うん、伝わるものとか、臨場感みたいな、うわ、雷が落ちました、臨場感ありました、うん、だからあの、ちょっとカメラに向けてプロレスやってても、うん、あのスタジオで、あ、スタジオっていうか、会場で見てる人って、うん、それ以上のプラスアルファがいっぱいあるから、うん、確かに実際に会場に足を運ぶっていうもののプラスアルファってすごいいっぱいあるから、うん、少し振り幅をカメラ側に向けても、うん、会場の人は会場の人で僕ちゃんと楽しめるジャンルだとプロレスは思うんですよね、それこそ変な話だけど、そのテレビ
用埋設をやる前に、はい、ダークマッチが、そう、ダークマッチもあったらいいし、収録とか、うんうん、それこそそういうの収録してね、YouTube にバンバン流して、そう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 、王子と1日借りるとか、はいはいはい、1日借りて、うん、そういうのもね、いや、でも聞いてるんですよ、会場費とか、うんそのうん、じゃあ、実際1日借りたらいくらねとか、うん、あと、いろんな団体の人に、うん、じゃあ、あの、最近王子近々やらないですか、うん、聞いたりしてる、なんかあの要は昼夜でやるとこ探してたりしません、とか声かけたりとかはしてるんですよ、なかなか今のとこは。でも詰まったら最後自分が1日借りるしかないなと思って、はいはいはい、1日借りて1日中収録、確かにね、収録をして、うん、あの生配信は夜から、うん、だからいろんな方法あると思うね、はい、ニコプロ、いわゆるニコニコでやると逆に国内しか基本的には見れない、そうですね、だけどチョコプロみたいに YouTube を使えば海外からも見れたりするし、まあ、今だと在庫でペーパービューだと在庫は海外から見れるからっていうのは、いろいろだからやり方とその規模とかいろんなやつでやり方はいろいろあると思うんで、ニコプロ見よしんって1回はニコプロを、そうそう、ニコプロの無料をやりたいんですよ、ね、テストケース1で、まあ、ニコプロの会員しか見れないね、もちろんニコプロ会員が見れる番組っていうのをやって、うん、1日借りるかな、1日借りて昼から収録、うんうん、それは後出しで、はいはい、僕の YouTube とか、はいはい、そうそう、はい、それでいい、僕の YouTube とかに上げて、うん、まだ僕収益化してないけど上げて、でじゃあはい、じゃあ生放送は7時から、はいはいはい、1時間半、うん、90分です、うん、で生配信やって、うん、でそれまでのなんか収録を見たい人はちょっと3000円ぐらいで見れますよ、はいはいはい、生放送からはあの入れ替え、女性入れ替えですよっつって、その代わり収録10試合ぐらいやってね、うんうんうん、もう若い選手10試合ぐらい、確かに確かに10個ぐらいやって、なんなら同じ人に3試合ぐらいやらせますね、はい、そういうこともね、できますからね、はい、でも6人呼べば、うん、シングル3試合ですけど、本来、はいはいはい、シングル3試合ですけど、うん、1人3試合ずつやれば、うん、10何試合できますよ、ね、そうね、でもそれ別の日に配信してくるんですよね、はいはいはい、誰誰誰誰 A 対 B、はいはいはい、C 対 D、うんうん、E 対 F、はいはいはい、でこう1週間ごとに放送したら、うんうん、次の日 A 対 C ってやれば、はいはい、それ1日で収録していけば、実はコロナ禍ありましたからね、ありましたね、実はありましたね、実はコロナ禍ありましたから、実はありましたね、このアジアシステムが通用するんじゃないですか、実はそうそう、いや本当そうよ、ね、でそれで1週間ごとに配信していけば、うん、はあ、それだけで一つの収益になる可能性はあるからね、はい、うん、1週間ごとにポンポンポンって出していけばいい気がしますね、うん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 、ちょっとそれはいいな、ギャラ抑えられるな、うん、確かに、そうそう、10人とか呼んじゃうとね、ギャラが、でも4人でもいいな、4人でも3試合収録できるってことでしょ、シングル2つじゃなくて、ああそうかそうか、5人呼べば全然3通りぐらいずつ、うん、それで昼乗り切って、うん、で夜は生放送で、うん、2個、あでもまあちょっと収益上げたいからニコプロペーパービュー500円とかやろうかな、ああまあまあ500円ぐらいだったらね、序盤コイン、うん、本当にあのそういうこと投げ銭感が見れるというか、見れると、うん、まあ、大丈夫、ニコプロか、まあちょっとそんなことを考えておりますので、そうですね、はい、まあ、ゆくゆくは、うん、このなるほどザ・インディーワールドがあったおかげで、うん、ナルイン、ハッシュタグナルインがあったことで、うんうん、なんかちょっと一つの興行というか、プロトタイプみたいな TV ショーが、日本のインディー界にも生まれたみたいなふうになればいいかなと、いや、本当ですよ。いうふうに思っておりますんで、ご視聴いた、リアタイでご視聴いただいた皆さん、ありがとうございます。はい、いいねも。ふたろうさんも、スパちゃんありがとうございます。ありがとうございます。ふたろうさん、スパちゃんありがとうございます。いいねも押していただいて、ありがとうございます、はい、次回3回目はね、うん、ある時にはもうニコプロのフォーマットで、うん、多分戻ってると思います、はい、ニコニコはニコニコでできるかなというふうに思ってますんで、またその時は皆さん参加していただいて、ニコプロ会員になってね、うん、ニコプロ会員でちょっとそういう盛り上げていければなと、はい、いうふうに思ってます。僕も、来週再来週台湾があって、うんうん、でそこからまた雨降ってきたよ、すごいな、また雨降ってきたよ、台湾って9月もね、ちょっと地方遠征入りそうなんで、うん、ちょっとそういういろんな、多分このフリーになってからまだ行ってない地域に行くことがありそうです、うんうんうん、はい、なるほど、なんでそこで見た、景色や経験なんかもまた喋りつつ、うん、この番組第3回行ければなと思います。アーカイブもあの試合をカットして送りますんで、その時はあのぜひ皆さんちょっと宣伝ご協力いただいて、はい、アーカイブ見なくてもいいんで、うん、いいねだけ教えに来てください
アーカイブにいいねだけ押して帰っていいです。そうね、はい、そう、意外とこの動画はいいね多いなみたいな、本当にそうそうそう感じの錯覚をすればいいんで、はい、続けていきたいんでね、続けてこういう番組がね、こういうインディーレスラーが増えるといいなと思ってますんで、はい、ありがとうございます皆さん、ね、拍手絵文字やいずれはね、それこそどっかの若手から出たいですって言ってくれるね、そういうね、僕の右腕のようなねそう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 、プロデュースをカメラでこうテレビショーをやる上で右腕のような存在が出てくるとさらにいいかなと、盛り上がってくるかなと思いますもんね、はい、思うんで、最終的にはこう会場と配信ちょうど半々ぐらいの人数まで持っていけたらすごい、ね、これはすごいと思います。これは一つの新しいビジネスモデル、ビジネスモデルとしてすごいなと思うので、まあ、最初はちょっとそうはいかないかなと思ってます、ね、はい、あと関係者の皆さん、大内いや高島平ですね、うん、高島平ちょっと配信、うん、なかなかね、あそこはインターネットとか、そうですね、大内、うん、なんですよ、大内、うん、の、ね、今話した北側にカメラを置くっていう発想が、はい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 、なんで大内で一緒にシェア相手を探しているという団体の関係者いました、うん、なるほど、はい、私非常に前向きに検討しておりますので、まあ、3工業やる2工業やる、いろいろご相談できればと思いますので、はいはい、よろしくお願いします。第2回なるほどインディーワールドをご視聴いただきましてありがとうございました。こんな感じでいいですか、さすが、はい、それではまた次は第3回目ニコプロの配信でお会いできることを祈っております。それでは皆さんごきげんよう、さようなら。